私たちは力を合わせればこの恐ろしい病を撲滅することができます。そして撲滅しなければなりません。私たちライオンズにはそれをすることができます。ライオンズは多くの方法で人々の健康を守ってきました。このように聞くと真っ先に思い浮かぶのが視力ファーストです。視力ファーストは20年目を迎え、これまでに4億1500万ドルを提供しています。世界の人々に長年飼料を提供し続けてきました。今年特別な調査、これは WHO 世界保健機関によって行われた調査ですが、これによってライオンズがすでに知っていることが改めて分かりました。私たちは視力を保護しています。子どもたちに初めて文字を読むチャンスを与えています。世界2600万人の失明と視力障害を食い止めています。そしてスペシャルオリンピック for Eye Opening Eyes とのパートナーシップも10周年を迎えました。私たちは共に25万人以上のスポーツ選手の視力検査を行いました。これは素晴らしい成功ではないでしょうか。皆さんの目でこのプログラムを直接ご覧になっていただけたらと思います。今日の午後このプログラムありますのでご覧ください。もう一つ大きな成功を収めているのがボシュロム社との協力で行っている小児白内障プログラムです。昨年の大会において私はこのボシュロム社との提携を通じた小児失明と白内障治療との戦いを開始しました。これは治せる病気です。今後何年もかけて子どもの視力を守り続ける予定です。ではご紹介いたします。ボシュロム社副社長のリック・ヘイニックです。リック、ありがとう。ビルフス理事長、そしてライオンズクラブの皆さん、ありがとうございます。こうしてシアトルで LCIF を通じたライオンズの取り組みとボシュロムが皆さんと共に行っている視力保護の取り組みを祝うことができ、非常に嬉しく思います。ライオンズと LCIF は奉仕のリーダーであり、視力ファーストプログラムを通じて世界で800万件近くの白内障手術を行っているというふうに伺っています。白内障は主に高齢者を襲う病気ですけれども、実は小さな子どももかかる病気です。アメリカのような先進国の実に10万人に4人の子どもが先天的または後天的に小児白内障を患っています。アフリカやアジアのような発展途上国ではこの10倍の子どもが苦しんでいます。この誤解や誤診をされやすい病気に対して私たちは共同で世界初となる小児白内障プログラムを開始いたしました。私たちの目標、それは革
進的根本的な小児白内障予防及び治療方法の開発とその提供です。すべての白内障は速やかに治療する必要があります。特に小児白内障は少しでも対処が遅れれば視力を脅かし、放っておけば失明にもつながりかねません。小児白内障基金の仕事は子どもがよりよく見えることでよりよく生きることができるようにすることです。小児白内障プログラムは始まってまだ1年ですが、すでに多くを成し遂げています。まず世界的な7人の眼科専門家を諮問委員として指名いたしました。次にネパールとナイジェリアの2つの眼科センターに小児白内障に関する研究費として$5万ずつ交付いたしました。ネパールのルンビニ眼科センターでは研究者がこの交付金でネパール西部とインドの隣接州における小児白内障手術のフォローアップシステムについて研究します。またナイジェリアのカラバ教育病院では研究者が子どもの重度の視力障害と失明に関しその負担と原因を調査しています。こうした根幹的な大規模な調査がアフリカで行われるのはこれも世界初のことです。さらに最近では$15万の交付金を中国の天津眼科病院に交付いたしました。この交付金によって小児白内障の治療、そして事後ケアに関する研修を眼科医を対象に行うことができています。そしてこの中国での可能性に非常に私たち興奮しています。しかし私たちの仕事はここで終わるわけではありません。日本での災害が起こった時、ボシュロムはすぐに LCIF と共同でアイヘルス支援基金を設けました。その被災地の人たちにアイヘルスケアを提供するためおよそ$15万を集めています。このサポートはメガネの提供、視力検査、そして眼科センターの再建といったものに使われることになっています。先週私日本に行ったんですけれども、もちろんその非常に悲惨な状況の話を聞きましたけれども、同時に現地の人たちが復興の強い意志を持っていることを聞くことができました。もちろん復興のためにまだまだしなければいけないことはありますけれども、ボシュロムと LCIF のアイヘルス支援基金を通してこの、日本の皆さんを助けることができると思います。どうかこの取り組みに参加している一人一人に拍手をお願いします。ボシュロムでは私たちの使命として人々がよりよく見えることによってより良い人生を送ることができるということを掲げています。1年目を振り返ってみますと、私たちがライオンズクラブ、そして LCIF とともにすでに多くのことを成し遂げてきたことが分かります。私たちはこの小児白内障プログラムとその他の共同事業によって
これからも何千人何万人という子どもたちを白内障から救うことができると思います。そして日本でも最も助けを必要としている人たちに助けを提供することができると信じています。私たちとパートナーになってくださって本当にありがとうございます。リック、非常に力強い言葉ありがとうございました。特別なパテをここで提供したいと思います。これは LCIF とボシュロム社のパートナーシップを記念するパテです。今後も共に手を取り合って協力していけることを楽しみにしております。私たちの理想と夢を共にしているこうした会社と協力することができることは非常に私たちの、最高の栄誉であります。そして日本に対して10万ドルの支援をしてくださっていることにも感謝をいたします。今後何年間にもわたり良いパートナーシップを築いていけることを願います。ライオンズの皆さん、素晴らしいと思いませんか？私たちは問題を見るところ、どこでも解決法を探し出します。そして皆さんこそが人々の人生を良くする人たちです。私たちは心を持って、そして手を持ってコミュニティに奉仕をします。それが私たちの奉仕の方法です。災害が起こった後に私たちが行う奉仕は特に素晴らしいものです。比べることのできないものです。ライオンズは短期的および長期的な支援を提供します。過去10年間に災害援助のために私たちは5000万ドルを拠出しています。もう一つ私の感動した経験をお話ししましょう。マルギットと私はクライストチャーチ、ニュージーランドのクライストチャーチで起こった地震の後に被災地を訪れました。でそこで余震を経験しましたけれども、私はそこで人生で自分が経験するとは全く思ってもいなかったようなひどい状況の場所に行きました。そこはヘリコプターでしか行くことのできないような場所でした。で同じ日の後の方でピーター・ギャンブルというライオンに会いました。彼は自分の家も被災して仕事もなくなってしまい、そして停電を経験していましたけれども、彼は自分自身のその時間を割いて捧げてライオンズの会議にやってきたのです。私たちは他のライオンズと共に被災した家を訪ねて回り、支援物資を届けました。皆さん、これこそがライオンズの精神ではないでしょうか。そしてニュージーランドから家に帰ろうとしてシンガポールの空港にいた時に日本の災害についてのニュースを聞きました。私はニュージーランドですでに世界で最悪の状況を見たと思っていましたけれども、この日本の状況というのはさらにひどいものでした。私はすぐにフロ理事に連絡を取り、日本のライオンズが無事かどうかを確認しました。ライオンズは数えきれないような時間をかけて支援物資を届けるために何時間も運転をし支援を提供しました。私たちは100針のテントを、そこで働くボランティアのために提供しています。現在1700万ドル以上日本のライオンズとともに集めています。
皆さんの即座の対応に感謝をいたします。皆さんご自分自身に拍手をなさってください。私たちがリーダーとしてまずしなければいけないこと、それは模範を示すこと、指示を与えること、そして成功を分かち合うことです。アメリカの南部の州をひどいトルネードが4月に襲いましたけれども、この時8つの州に対して、災害支援の交付金を提供いたしました。そこにニーズがあればライオンズクラブがそこに助けに向かうのです。それがパキスタンであろうと、アラバマであろうと、オーストラリアであろうと、ブラジルであろうと、世界のライオンズがそこにいます。ちょうど1ヶ月前、私はハイチにおけるプロジェクトを助けるためにハイチにいました。私たちは600の家族に新しい家を提供しています。その写真がスクリーンに出ていますけれども、看護師研修センターを改築してヘルスケアシステムを構築しようとしています。また学校の再建を通して教育の機会を与えようとしています。ライオンズの皆さん、あなたたちこそが人々により良い未来を提供しているのです。そして皆さんが世界の人たちにより良い明日を若い人たちに提供しているのです。ライオンズクエストプログラムを通して25年間で1200万人の青少年により良い明日を提供することができています。25周年おめでとうございます。そして初めて全ての快速地域フォーラムにおいてこのライオンズクエストが PR されました。この前まで60カ国でこのプログラムは実施されていましたけれども、拡大がなかなか見られませんでした。私たちは自分たちの心地よい場所を離れて少し頑張らなければいけないわけです。現在66カ国でこのプログラムは行われています。そして20カ国も今後加わる予定となっています。ブラジルは中南米でライオンズクエストを広める中心的な国としての役割を担ってくれると約束してくれました。またウィンクンタム次期国際会長が中国の政府が現在このライオンズクエストプログラムを学校のシステムに取り入れることを検討しているというふうに報告してくれています。またマダガスカル、そして韓国もこの導入を約束してくれています。またさらに中東でも開始したいとの希望に応えて研修を行ってきています。先月はインドネシア、フランス、ポルトガル、そしてスイスがこのプログラムに加わりました。この興奮が皆さんにも伝わりますか？私が訪問した学校でもこうした例を多く見てきています。学校の教師、そして校長先生たちがこのプログラムの持つ素晴らしい力を知っています。30カ国語にで50万人の人たちに実施の研修が行われています。私の国ドイツだけでも7万7千人の教師が重要なスキルを教えています。ではそのスキルとは何でしょう。それは薬物にノーということ、暴力を避けること、他者を尊重すること、そして社会で責任を取ることです。
でもこの利益を得ている人たちから直接の声を聞いてもらいましょう。ビデオをご覧ください。イタリアでは生徒たちに自尊心と自信が芽生えています。日本では怒りの対処法、アメリカでは人助けの喜び、オーストラリアでは行動の結果をよく考えること、そしてレバノンでは意思決定を生徒たちが学んでいます。こうした変化を生み出しているのが60以上の国で1200万人の子どもたちが学ぶライオンズクエストプログラムです。私たちがライオンズクエストを採用しているのは、これが人間関係や精神面、勉強などにおいて必要なスキルと知識を生徒に教えるものだと考えるからですが、ライオンズクエストは世界でも最も高く評価されている非行防止プログラムの一つです。薬物乱用や暴力、いじめの防止においてその効果は実証されています。なぜでしょう。それはライオンズクエストが他者の尊重、責任感、思いやりを育むからです。ライオンズクエストは自分の行動がもたらす結果や人への影響を理解し、正しい決断をするために必要なスキルを教えます。社会情動学習では考えてから行動することを教えます。いろんな問題の解決方法をこのプログラムが教えてくれます。常に正しい決断をする必要があることと、場合によっては決断が難しいことを学びました。自分にとって最善の決断をしないといけません。正しい自己表現も身につけます。思春期は生徒にとって難しい時、悲しみや怒りを感じてもそれをどう処理していいかわからないでいます。ですから、そうした感情に対処する方法を教えます。冷静になる方法を学んだので、カッときた時に応用できます。ライオンズクエストで学んだ生徒は成績も態度も良くなります。ライオンズクエストで停学処分を受ける生徒が減りました。喧嘩もなくなり、互いに思いやりを持って接しています。生徒だけでなく教師も変わってきます。で、こうしたことはライオンズのクエストから生まれているわけです。ライオンズクエストはボランティアを通して良い模範となるよう働きかけます。ボランティア学習は大変効果的です。これを通し、生徒は責任やけじめについても理解を深めました。ボランティア学習から自己中心にならず、社会に貢献することを学んでいます。今日の若者は明日のリーダー。ライオンズクエストを拡大するため、皆さんのご協力をお願いします。そして世界の若者により良い未来を届けようではありませんか。素晴らしいプログラムだとは思いませんか。そして皆さんにお願いしてもよろしいでしょうか。このプログラムを拡大していただきたいと思います。こうした達成してきた事項、これは皆さんなしでは行うことのできないことでした。ライオンズが財団に多くの支援をしてくださったからこそできたことです。私たちの国際的な家族がこの成果を生み出すことを可能にしてくれたのです。私はライオンズについて一番価値を見ることは一体何ですかというふうによく聞かれます。私はいつもこう答えます。異なる文化を持つ、異なるトラディションを持つライオンズが
一つの We Serve という傘のもとに一つとなっていることです。地区ガバナーチーム、LCIF、コーディネーター、こうした人たちが一丸となり財団の支援を拡大してくれています。そして寄付の額は昨年に比べて 33% 増加しました。これは非常に誇らしい結果です。5月末の現在で4100万ドルを拠出することができています。そして火曜日にもある寄付者の方が100万ドルの寄付をしてくださいました。私たちはライオンズの人々の働きを世界の人たちに伝えていかなければいけません。私たちが何をしているのか、私たちが何を達成しているのか、そして今後何を達成しようとしているのかということです。今年特に力を入れていたのがコミュニケーションのフローを良くするということ、流れを良くするということです。そのために新しいウェブサイトを設けました。ここに心の温まるストーリー、そして成功例などが載せられています。そして LCIF のこの特設ウェブサイトを通してライオンズの人々が自分たちの言葉で自分たちの行っている素晴らしい活動について読むことができるのです。皆さんご覧になりましたか？素晴らしいと思いませんか？テクノロジーというのは素晴らしいですね。しかしそこでは終わりません。世界規模でウェビナーも行われています。このウェビナーによって時間もお金も節約することができます。リーダーシップというのは積極的、そして、賢いコミュニケーションのあり方です。リーダーシップというのは不可能に思えることでも達成することができるということです。しかしこれは一人でできることではありません。私たちが協力をして行うことです。私たちは医療を提供し、地域の復興を図り、そしてライフスキルの教育を行うのです。そしてこうしたことを通して新しい会員を引きつけることができます。皆さんにこの LCIF の力を十分に分かっていただきたいと思います。私たちは皆で力を合わせて人々の涙を拭い去っているのです。そして私たちはこれを続けます。私たちは財団を信じます。そして財団は皆さんの支援を信じています。私は皆さんの助けが必要であるということをここで申し上げます。皆さんこの財団を誇りに思いませんか？そして皆さん支援をしてくださいませんか？皆さんそうしてくださることだと思います。皆さんと共に世界を変えてきたのです。そして世界に助けの手を差し伸べてきたのです。皆さんも人々の顔に浮かぶ笑顔を見たことがあると思いますが、こうした笑顔はいつまでも心に残ります。ここで感謝を申し上げます。執行役員の皆さん、理事会 LCIF 理事会の皆さん、そして新しく立ち上げられたステアリング委員会の皆さん、そして奉仕をしてくださる会員のお一人お一人、常に 100% 以上の気持ちを支援を注いでくださっていることに感謝いたします。そして最後に特に感謝をしたいのは私の妻マルギットです。彼女の愛、彼女の支え、
そして彼女の理解に感謝します。ライオンズの皆さん、財団を通して私たちは最高の奉仕団体として世界に希望を投げかけています。私たちは皆さんの世界の人々の顔に笑顔を与えているのです。ドイツ語で申し上げます。アフィーダゼン、さようなら。皆さんまたお会いしましょう。前会長、ビルフス理事長、どうもありがとうございました。あなたがこの1年間行ってくださった LCIF に果たしてくださったリーダーシップ、そしてその成功に対し感謝を申し上げます。それでは次に毎年恒例の追悼式を行いたいと思います。この時私たちは心を鎮め、亡くなったライオンズたちに対し追悼の念を示すとともに感謝の心を示したいと思います。こうした人々は私たちの尊敬を受けるに値する人々です。私たちのために音楽を提供してくださるのは、先ほどパフォーマンスを見せてくださいましたゴードン・モート氏です。The view from the mountains, there's a story to be told. In the crashing of the ocean, there's a power that no man will ever hold. All the stars in the heavens decorate handiwork, like a mighty choir, they've come to celebrate your words. Don't let me miss the glory. Don't let me miss the praise that all creation is singing to the honor of your name. Don't let me miss the wonder. Don't let me miss the grand design. And the lightning and the thunder, Lord, open up my eyes. And don't let me miss the glory. In the cry of a baby, in the laughter of love, in the dance of the faithful, you will find the greatness of our God above. In the prayer of the righteous, in the beauty of your grace, in a brand new morning's mercy, all your memories of my sin have been erased. So don't let me miss the glory. Don't let me miss the praise. All creation is singing to the honor of your name.
Don't let me miss the moon. Gordon. Thank you, Gordon. ゴードン、ありがとう。こうして亡くなった方々のことを考えるのは非常に悲しいことではありますけれども、私たちが分かち合った友情、そして彼らが変えてきた人生というものを考える、こうした時を持つことができるのは非常に大切なことだと思います。こうした人たちは亡くなりましたけれども、私たちは彼らのことを決して忘れません。それではここで元国際会長ドクター・ジーン・ベハより指名委員会の予備報告を受けたいと思います。会長、役員の皆さん、理事会メンバーの皆さん、ライオンズの皆さん、そしてゲストの皆さん、指名委員会の委員長としまして指名委員会の予備報告をいたします。本委員会の仕事には非常に優れたライオンズである委員会メンバー各位の助力をいただきました。特に副委員長のジョー・シルバーズ、エリス・オマール・スリアッティ、マンフレッド・ウェストフ元理事、トニー・ベンボー元国際元協議会議長、マグネット・リン、ジョセフ・ジー、ファン・ティッチャー。本委員会は国際快速及び不足の規定並びに本大会のために採用された議事規則にのっとって記録を調べ、種々役職の資格証明済み候補者リストを承認いたしました。どの候補者も必要な資格を保持しております。この必要な資格を保持していることを確認をいたしました。そこでライオンズクラブ国際協会第一副会長としてアメリカ・インディアナ州オーバン出身のウェイン・ A ・マデンライオンを指名いたします。ご起立ください。次に国際理事の候補者を指名いたします。これらの候補者は全員規定通りに推薦を受け資格を証明されています。では国際快速及び不足で今年のために定められる理事の数に基づき各候補者を快速地域別に紹介いたします。名前をお呼びいたしますので、候補者とその支持者に前に出てきていただきたいと思います。大会議事規則のもとに各理事候補にはご自分でまた代理人がまたはこの両者が選挙演説する時間が2分間与えられています。これに関連しまして元理事のジョン・パース、そして元協議会議長のアンジェロ・パチリオッティに時計係をお願いいたします。割り当てられた2分間が経つ30秒前になりますと時計係が立ち上がります。15秒前には時計係が前に出て演説者の横に立ちます。
投票用紙に載る候補者の名前は候補者のくじ引きで決まりましたので、その順にご紹介をいたします。まずスニル・ワタワラ、スリランカ。国際会長、元会長のとしてスリランカから参りました。私、元協議会長のワタワラ氏をご紹介することを光栄に思います。過去に協議会議長、そして理事会のアポインティも務められました。またスリランカでココナッツの工場を持っておられ、またココナッツの栽培なども行っておられる非常に偉大なビジネスマンでもおられます。スニル・ワタワラ元協議会議長です。マヘンドラ元会長、ありがとう。306より参りましたイサメ国際快速地域の理事候補でありますスニル・ワタワラです。ニガンブーフスから参りました。私のクラブ、そして複合地区で、これまで奉仕活動に励んでまいりました。マヘドラ・アマラスリアが国際会長を務めておられた年度に、アポインティとして理事会で、お仕事をさせていただきました。私はこうして選挙に7月にこうしてイサメの快速地域の国際理事として出馬をすることができることを光栄に思います。それでは次にヤギシュ・ガラティ321地区インディアからの、候補です。ライオンズの皆さん、お集まりの皆さん、私は元国際理事ラワーンです。20万人のライオンズを代表、インドの20万人のライオンズを代表して、出馬している候補者グラティ氏を紹介いたします。貧困や食料飢餓などに取り組んでいらっしゃる優れたライオンです。彼のその情熱、そして献身というものは他の人に比べることのできないものです。候補者を紹介いたします。ナマステ。私はインドより参りましたジャグディッシュ・グラティです。88年からライオンとして活動をし続け、98年、90にはガバナーを務めました。17のクラブをスポンサーしてきました。多くのリーダーシッププログラムで研修を重ねてまいりましたし、講師を務めてまいりました。そして5つのリーダーシップ賞、会長賞なども受けました。私は自分で自信があります。そして信じています。私は理事として皆さんの支援を、いただいて、理事会で12年の理事会で
素晴らしい仕事を成し遂げることを約束いたします。皆様のサポートをお願いいたします。マービン・チャンバース、カナダ5の地区からの候補者です。ゴードン・ジブラーです。5地区から参りました。マービン・チェンバーの、支援をするのは非常にたやすい仕事です。なぜならば彼は、ビジネスでも非常に成功しており、また、非常にリーダーシップに優れたライオンであるからです。皆さん、世界のライオンズの皆さんに、この、非常に心の優しい、そして、人々に心をかけるライオンであるチャンバース候補をどうか支援していただきたいと思います。マービンと言ってください。We serve。私がライオンズに入会したのはこの理由です。私は奉仕がしたいと考えて入会をいたしました。地域、そして人々に、良い人生を届けたいと願い、奉仕を始めました。協議会議長を務め、リーダーとしての経験を積んでまいりました。地域の人々のために今まで努めてまいりましたけれども、私は世界の皆さんのために今度は仕事をする用意ができております。世界の皆様にどうか支援をしていただき、そして投票していただきたいと思います。ジャキンブ・ブラウンホ115地区ポルトガルの候補です。この私の地区の候補をご紹介いたします。私は一つストーリーを紹介しましょう。何年か前にヨーロッパフォーラムに出席していた時のことです。彼が一つのことを教えてくれました。一つの答えだけでなく、違う答えもあるのではないかと信じて、そしてそれを試してみるべきじゃないかということを彼が私に教えてくれました。この方が皆さんのために理事として、必ず大きなことを成し遂げてくださると思います。よろしくお願いいたします。クラウスタウン111地区ドイツです。世界のライオンズの皆さん、クラウスタウンをご紹介できることを光栄に思います。クラウスは、ドイツでも最も経験豊かなライオンの一人です。地区ガバナーを2回務めておりますし、協議会議長としても非常に優れた決断を、複雑な状況においても、下してきた優れたリーダーです。DGE セミナーでは、セミナー委員長を、ミネアポリスで務めたこともあります。この人こそ非常に統計だった形で仕事のできる方です。ライオンズの皆さん、どうかこのクラウスタンに、皆さんの一票を投じてくださいますようにお願いいたします。
執行役員の皆さん、ライオンズ、そしてレオの皆さん、時間が非常に少ないので私にどうして投票するかということを説明できませんけれども、理事としましてライオンズの世界の皆さんのために仕事をするということには時間の面でもエネルギーの面でも多くのものが必要とされますけれども、革新、構造、そして複雑なこの人道主義方針というものに対して私の行うことが、教会の行うことに少しでも貢献することができればと思っております。明日の朝、どうか私に投票していただけたらと思います。クローデット・コーネット103地区フランスからです。103地区フランスを代表いたしましてクラオデット・コーネットを紹介いたします。93年から4年に活躍し、また視力ファーストにおいても非常に素晴らしい貢献をしてくださったライオンです。ライオンレディでありながら非常に可愛らしい女性でもあります。ライオンズの皆さん、21世紀のこの初めにライオニズムというものは世界により広く知られるべき時に来ていると私は信じています。そしてこの人道主義方針というものが今まで今いつよりも求められている時代です。私たちが行動を持って青少年たちを招き入れ共に奉仕する必要もあります。私たちの教会で特に青少年と手を取り合って奉仕をしていくということを行っていこうと私は考えております。LCIF との協力をさらに深めていく必要があります。皆さんのご支援をよろしくお願いいたします。334複合地区より日本、高田純一候補。おはようございます。元理事の山田と申します。皆さん、高田純一ライオンをご紹介いたします。オセアルの理事候補です。日本ライオンズの中でも特に力強いリーダーです。334複合地区の元協議会議長です。この複合地区は世界でも特に力強い複合地区です。また GMT のエリアリーダーも務めておられます。ライオンズの中でも真のライオンといえる高田純一氏でいらっしゃいます。マイクを高田純一候補にお渡しいたします。皆様おはようございます。私は高田純一と申します。334複合地区より参りました。62歳です。27年間ライオンズとして活動してまいりました。私は非常に嬉しいと思っています。
私のライオンズライフとビジネスライフは常にウィンウィンの関係にありました。私はこのウィンウィンの関係というのをライオンズクラブの中でも、推進していきたいと思っています。国際協会と複合地区、そしてクラブの架け橋になりたいと考えております。こうしたウィンウィンの関係をこうした関係の中にも築いていきたいと思っております。皆さんの支援をお願いいたします。日本を代表いたしまして皆さんに日本への震災へのご支援に非常に感謝いたします。地震そして津波への災害へのご支援をどうもありがとうございました。本作 PK 今朝はデボン310複合地区タイよりの候補者です。Executive officers, 執行役員の皆さん、そしてライオンズの皆さん、310タイを代表いたしまして元競技会議場ポンサック PK ケサワデボン候補をご紹介いたします。11年12年度の理事の候補として紹介いたします。候補は多くのリーダーシップの、役職を務めていらっしゃいまいりました。そしてガバナー協議会議長を務めたほか310で、委員長を長いこと務めておられます。非常に一生懸命活動されるライオンです。一生懸命なだけでなく非常にいい方です。ポンサックをご紹介しましょう。国際会長、執行役員の皆さん、ライオンズの皆さん、ポンサックと申します。私を PK と呼んでいただいて結構です。候補者として理事に出馬したいと思います。私の心で、そして手を持って奉仕をしたいと思います。そして2年間私がこの理事として働きたいと考えています。どうかご支援をお願いいたします。畑嗣道候補332複合地区日本よりの候補です。おはようございます。皆さん、山浦正規国際理事です。この畑候補をご紹介できることを光栄に思います。畑候補は被災地からの候補者です。ライオニズムを体現されている方です。この方は国際理事として素晴らしいお仕事をしてくださると信じます。畑候補です。皆さんおはようございます。執行役員の皆さん、嗣道と申します。国際理事の役職に候補として立候補いたします。332で地区ガバナーを務めました。国際協会は世界中に広まっている
教会です。しかし新しい会員を取り入れるため、そして現在の会員をケアするため、さらに LCIF の開発のために私たちはより多くの努力をしなければいけません。私は国際協会が設定しているゴールを達成するために、全力を尽くして、理事の仕事をしたいと思います。皆さんのサポートをお願いいたします。カルロス・バレンシア E 地区ベネズエラからの候補です。スクラックス会長、理事の皆さん、そして皆さん、カルロス・バレンシア候補の立候補を支援いたします。ベネズエラで、協議会議長を務められました。リーダーシップ、メンバーシップ、そして視力ファースト2、キャンペーン2でもご活躍をなさいました。カルロス・バレンシアがより一言、メッセージがあります。ありがとうございます。世界の皆さん、ライオン、ベネズエラから参りました。人道奉仕を行うために継続して皆さんと手を取り合って活動していきたいと考えております。そして必要のあるところどこでも奉仕をしていくことを尽力します。しかし、明日の選挙でどうか私に皆さんの一票を投じてくださいますようお願いいたします。ジョー・アルピコーネ2地区テキサスよりの候補者です。スクラッグス会長、役員の皆さん、理事の皆さん、元会長、そして皆さん、このジョー・ピコーニの候補を支援することができて光栄です。彼は家族、そして栄光というものを信じている方です。これをプライドを持って行う、誇りを持って行う、素晴らしい方です。ジョー・アルをご紹介します。マイク・バトラー元理事、ありがとう。こうして皆さんの前に立って、候補としてお話しできることを光栄に思います。謙遜を持って皆さんに、奉仕をし、皆さんのために、仕事をすることができることを、願っております。そして国際協会が行っているプログラムすべてを、サポートすることができればと思っております。そして恵まれない人たちのために、奉仕をしたいと思います。どうか、投票用紙の一番に、印をつけていただきたいと思います。デーブ・ハイニー37地区モンタナ州よりの候補です。ライオンズ・リオンの皆さん、元理事パティ・ヒルです。このデーブ・ヘイニー候補を支援することができ嬉しく思います。モンタナ州のこのライオン、彼はクラブ地区、そして複合地区レベルにおいて非常に素晴らしい活躍をなさってきたライオンです。国際会長の感謝状、リーダーシップメダル、そして会
会長賞なども受けております。また MGF も非常に多く、受けておられる方です。地域で恵まれない人たちに奉仕活動を、非常に熱心に行ってきた方です。ご紹介しましょう。デイブ・ヘイニーです。国際理事として皆さん、ライオンズの皆さんのために、熱意を持って、そして、全力を尽くして、仕事をさせていただく所存です。恵まれない人たちのために奉仕をするライオンズのために必要なものを全て提供できるように、理事として頑張りたいと思います。そしてライオンズクラブ国際協会が今後も、繁栄を続けることを、サポートしていけたらと考えております。私たちはクラブだけではなくライオニズムを新しいレベルに、導いていくことができればと考えております。どうかご支援をお願いいたします。マーク・ヒンズマン、ウィスコンシン州27地区よりの候補者です。委員長、ありがとうございます。フィル・グレンゲル元理事です。スクラグス会長、執行役員の皆さん、そして、ご来場の皆様、1万9000人のウィスコンシンのライオンズに代わりまして、このヒンツマン候補を支援いたします。今日まで、情熱を持って、チームワークを持って恵まれない人たちに奉仕活動を続けておられる方です。皆さんもこのマークが、世界のライオンのために素晴らしい仕事をしてくださると皆さんにも同意していただけることと思います。ご紹介します。マークです。ライオニズムは We Serve がモットーですけれども、私は信じています。We Serve というのは家族の価値観、そしてチームワーク、そして責任ということに関係があると思います。私の父も母もライオンです。父は元協議会議長ですけれども、若い時から、家族で恵まれない人に奉仕をするということを学んできました。私の妻、そしてチームメイトであるライオン・ジェーンも奉仕が最も重要なことであると信じています。私は若い頃スポーツを活発にしていました。そして経験したことはチームワーク、そしてチームプレーヤーであるということが何かを成し遂げるときに一番重要なことであるということを学びました。ちょっともう私の横に人が来ちゃいましたけど、こうした価値観を持って私は皆さんのサポートをお願いします。皆さんの理事にさせてください。3番に投票をお願いします。アラン・テッド・リーバー、デラウェア州からの候補者です。ライオンズの皆さん、おはようございます。22地区から参りました協議会議長です。私の良い友達アラン・リーバー候補を紹介します。テッドは複合地区でもジョン・ホプキンスの財団の委員長、そしてリーダーシップ研究会でも活躍をしてきました。元ガバナーテッドは地域でも奉仕活動をする傍らで、バイクに乗るという趣味を持っている方です。皆さんにこの候補をご紹
紹介いたします。アラン・テッド・リーバーです。11年、12年度の国際理事候補です。元協議会議長ラルフ、ありがとう。ご来場の皆さん、ここにいることを非常に嬉しく思います。選挙を楽しみにしています。ボーイスカウトになった時、これはずっと昔の話ですが、まず最初に学んだのはキャンプ場で見つけたのは一番いいコンディションの場所を見つけるということです。私たちはキャンプ場にいるようなものです。ライオンズとして。そして世界で一番いい場所を見つける必要があります。皆さんどうか私を理事会のメンバーにさせてくださって、世界をより良い場所にするお手伝いをさせてください。キャロリン・メシア23の地区コネチカット州からの候補者です。皆さんおはようございます。23地区のキャロリン・メシア候補をご紹介いたします。非常に献身と決意を持って奉仕をしているリーダーであり、国際理事として活躍することは間違いありません。ご紹介いたしますキャロリン・メシア元協議会議長です。ライオンになったのは私は何かをしたいと思ったからです。世界に違いをもたらしたいと思ったからです。そしてそれが私たちはできると信じています。さまざまな方法でそれを行うことがあります。私たちが助ける相手からまた私たちは力をもらいます。そして毎日、目の見えない人たちの涙をその顔から拭い去ります。世界中のライオンズと協力してこうした奉仕を行っていくことができると思います。感謝を申し上げます。人生を生涯を通して奉仕をしている人たちに感謝を申し上げます。信頼というものは、私たちが得るものです。私が信頼を得てきました。地区の皆さんからの信頼を得てきました。私はその信頼を裏切ることはありません。国際理事として全力を尽くして仕事をしていく所存です。ボブ・カーロ候補、テネシー州、12地区のテネシー州からの候補です。テネシー州のライオンズを代表してご紹介いたします。テネシー州のライオニズムだけでなく、広い地域でのライオンズを代表できる方です。ボブ・カーローです。ジェニングスもありがとうございます。国際理事の指名された候補としてお話をできて嬉しく思います。私たちは皆さんのために、仕事をする準備ができています。78年からライオンズとして、活動しています。私は法律関係の仕事をしているんですけれども、私たちは私たちの人生をかけて、希望の光となって世界中の人たちに希望を、届ける義務があると思います。私たちが行うことのできる活動の中でも特に尊い、それが奉仕活動だと思います。私は皆さんのご支援を、お願いいたします。ブライアン・シーハン 5M 地
しくミネソタ州からの候補です。元国際理事ワッサマンです。シーアン理事国際理事候補をご紹介いたします。ミネトバから、来た候補です。この方は素晴らしい方であり、皆さんにも気に入っていただけると思います。会長、理事の役員の皆さん、ライオンズにでいるということは素晴らしいことです。毎日をエンジョイできます。私たちは一人一人がクラブとして、教会をさらに力強い組織としていくために、一人一人が、仕事をしなければいけないと思います。私たちはリーダーシップをクラブで、成長させていく必要があります。そしてより若く、情熱を持ったライオンズを増やすという必要があると思います。こうしたことによってこれから何年もこの国際教会が栄えていくことができると思います。私は7番です。ラッキーナンバーの7番です。どうか、投票をお願いいたします。皆さん、ここで以上、会長指名委員会の報告は以上となりますので、大会の議事規則に従って本年の指名受付を締め切りとするようお願いいたします。どうもありがとうございます。明日の朝7時から10時の間に、展示ホールにおいて投票を行ってください。それでは、大会の議事規則に従い、この指名受付を締め切りといたします。どうもありがとうございました、委員長。それではジャッジヘインズ・タウンセント理事に出てきていただき、快速及び不足委員会の報告をしていただきます。皆さんおはようございます。私は出馬しているわけでもないんですけれども、そして快速及び不足委員会というのはそんなに楽しい報告にはなりませんけれども、国際会長、理事会のメンバーの皆さん、元国際会長の皆さん、そしてゲストの皆さん、国際理事会並びに各国際理事、ハルーン国際会長、ボーホリック国際理事、スピーシス国際理事、そしてエド・マコーミック元国際理事を代表いたしまして本委員会の報告をいたします。委員会及び理事会は次の改正案を、評決を受けるために代議員に提出いたします。第1項、国際会費を2012年13年度より2年間かけて段階的に増額するとともに、会費に関する条文を簡略化する決議案、少額の会費増額を段階的に行うことで、協会は既存のプログラムやサービスを通して間断なく会員へのサービス提供を継続しつつ、今後の新たな取り組みに投資することができる。国際理事会は全会一致で下記の次の決議案の可決を提言している。次の決議案を承認すべきか、2012年7月1日より国際不足第12条2項の既存の文言を全文
削除し、次と差し替える。2項会費。半期分国際会費として米ドルによる20ドル50セントが6月と12月の会員報告書に示される各クラブの会員数に基づいてクラブの各会員に課され、各クラブは国際理事会が定める通りにこれを国際本部に支払うものとする。ただし本項 B および C に規定される場合を除く。 B 国際理事会が承認した家族会員プログラムに対しては次の会費が適用される。1、家族員1人目の会員は上記の A で規定される金額を半期分国際会費として支払う。2、有資格の家族員2人目以降の会員1世帯につき有資格者を4人まで追加可能は上記 B1 で規定される家族員1人目の会員が支払う合計額の2分の1に相当する金額を半期分国際会費として支払う。 C、国際理事会が承認した学生会員プログラムにおいてその適用対象となる学生会員は上記 A で規定される会費合計額の2分の1に相当する金額を半期分国際会費として支払う。 D、ライオンズクラブはスポンサーしている各レオクラブにつき国際理事会が定める額による年間の入金を国際理事会が定める時期に支払わなければならない。さらに2013年7月1日より国際不足第12条 2A2 項 A を改正し、同項内の20ドル50セントとの語句を削除し、21ドル50セントとの語句に差し替える。第2項に関しては少し要約をいたします。全部は読みません。私もそう思います。地区ガバナー、第1副地区ガバナー、そして第2副地区ガバナーの任務を改定し、グローバル会員増強チームおよびグローバル指導力育成チームに関する責任を含むものとする決議案、次の決議案を承認すべきか。国際不足第10条2項 A2 および2項 A3 の既存の文言を全部削除し、以下と差し替える。2、グローバルチーム、地区レベルのグローバル会員増強チームを監督するとともに、他の地区役員に対し会員増強および新クラブ結成を積極的に支援するように働きかける。さらに国際不足第10条 2B2 の既存の文言を全文削除し、以下の文言と差し替える。地区ガバナーチームにおけるグローバル会員増強チームと主要連絡役を務め、地区における会員増強新クラブ結成並びに既存クラブの成功を図る積極的役割を担う。さらに国際不足第10条2項 B に以下の文言を新たな2項 B3 として加える。3、地区ガバナー、第2副地区ガバナーおよびグローバル指導力育成チームと協力し、地区全体の指導力育成計画を策定および実施する。さらに国際不足第10条2項 C2 および2項 C3 を次のようにする。地区ガバナーチームにおけるグローバル指導力育成チームとの主要連絡役を務め、効果的な指導力育成の実施および促進において自ら積極的に参加すると同時に他の地区役員に働きかける。さらに地区ガバナー第1副地区ガバナーおよびグローバル会員増強チームと協力して地区全体の会員増強計画を策定および実施する。さらに国際不足第10条2項 C に以下の文言を、取
として変更する。地区ガバナーから割り当てられる任務を、第2副地区ガバナーの役職に入れ、その後の条文の番号を適宜変更する。委員会および理事会は次のこれを、提出いたします。ヘインズ、ありがとうございます。時計係の人が時計を直していたのでちょっと心配になりましたけども、ベハ元会長からの、最終的な報告を受けます。会長、ありがとうございます。指名委員会の最終報告をいたします。第一副会長と国際理事候補の指名はすでに行いました。ここで指名委員会のメンバーの方々に感謝の意を表します。この方々は長い時間をかけてそれぞれに割り当てられた仕事を成し遂げてくださいました。また、元国際理事ジョン・パース、そして元協議会議長のアンジェロ・パーチギロティに時計係を務めてくださったことにお礼を申し上げます。それではここでライオンズクラブ国際協会、指名委員会を代表いたしまして、中国香港からの次期国際会長としてウィン・クン・タム・ライオンを指名いたします。どうか前に出てきてください。ウィン・クン・タム候補。それでは次に協会の第2副会長候補者指名の時が参りました。先ほどと同じお二人に時計係をお願いいたします。候補者は1人です。候補者をお呼びする前に手順を説明いたします。まず私が候補者を指名いたします。候補者には支持演説者がおりまして、この方は最高3分まで話すことができます。この3分間を全部使う必要はございません。しかし、この方が前でお話をします。この方は候補者を紹介をするという目的でお話をします。候補者は最高5分間まで選挙演説をすることができます。そしてその後で候補者がデモンストレーションの開始を、指図いたします。時間をどのように使うかというのは候補者が決めます。代表団委員長にデモンストレーション開始の指示をするのも候補者です。デモンストレーションの時間は15分間までを限度といたします。それではご紹介します。元国際理事バリー・パーマー、そして元国際理事ボブ・クサードを、支持者として、お呼びいたします。会長、理事会のメンバーの皆さん、そしてライオンズの皆さん、素晴らしいオーストラリアからの候補、第2副会長の候補者であるベリー・パーマーをご紹介いたします。これまでにも理事として、非常によく知られた方です。非常に優れたリーダーとなるためには必要である、多くの人たちからの支持を、受けている方です。
さまざまな異なる文化に対しても理解が非常に深い方であります。そして、オーストラリア、インドネシアの文化などにも非常に理解のある方です。こうした2つの文化を融合して活躍をされてきた方です。またパルマ元理事は非常に積極的に活動される方です。ビジョンがあるだけではありません。オーストラリアでも自然保護の活動を非常に積極的に行ってこられました。この方はまた恵まれない子どもたちに対しての奉仕活動も力を入れてこられた方です。過去35年間の間、非常に大きな不動産関係の会社でビジネスの面でも活躍をされてきた方です。どのような組織であっても成功しようとすれば、その執行役員となるようなトップのリーダーは非常に素晴らしい方を迎えなければいけないわけです。そしてこのパルマ候補はその資質を持ち合わせた方であります。パーマには素晴らしいリーダーシップがあり、またライオン・アンという素晴らしいご婦人もいらっしゃいます。彼女も非常に良い支援者であり、パーマ候補を支えてこられました。メリー・パーマーです。ご紹介いたします。ボブ、ありがとう。そしてこのキャンペーンにおいても、委員長をしてくださってありがとうございました。元会長ライオン・レオ、皆さんに具体と申し上げます。私の質問は、どうしてこれをしなきゃいけないの、どうしてしたいのという質問をよく受けました。私の答えは、どうしてやらないのということですね。夢、それはこの世界最大の教会をリードする、そしてナンバーワン NGO に選ばれたこの素晴らしい教会をリードする、この夢を持つことに何か問題があるでしょうか。誰もがやりたいと思う仕事、素晴らしい仕事ではないでしょうか。私たちは100年にわたり奉仕をしてきた団体です。しかしまだやることは残されています。向上する余地がまだあります。前に進むために、そしてこの成功を、エンジョイするためにまだまだすることがあります。私はチームプレイヤーです。私は一人で活躍する選手ではありません。私は執行役員のメンバー、そして理事会のメンバーと手を取り合って協力して一つとなってこの組織の共通の目的に向かって進んでいく所存です。私たちはこれからの4年間、私はこの教会に捧げていくつもりです。明日の朝、皆さんどうか選挙の投票を行ってください。デモンストレーションを始めましょう。
details of this beautiful demonstration. I have been advised that the delegation now desire to consider the demonstration closed. 終了したという報告を受けました。このデモンストレーションは時間の限度内に終わりました。会長、指名委員会の報告は以上となります。大会の議事規則に従い、本年の指名受付を締め切りとするようお願いいたします。会長、こうしてこの指名委員会の委員長を務めさせていただいたことを感謝いたします。ありがとうございました。メハ元会長、どうもありがとう。バハ元会長、委員長に代わり皆さんに感謝申し上げます。委員会の皆さんにもどうぞ感謝の意を述べてください。ここにこの受付を終了し締め切りといたします。明日の朝、コンベンションセンターの展示ホールで7時から10時まで投票を行いますので、どうぞ投票なさってください。2017年ライオンズクラブ国際協会が100周年を迎えます。これに伴いまして、国際協会ではアメリカの議会に記念の1ドル銀貨の承認を申請しております。記念コインアクションセンターが展示ホールにありますので、そちらに行ってください。チラシや議会に送るハガキがあります。また、大会ビデオの注文をなさりたい方は、コンベンションセンターのクラブ用品部のお店までいらっしゃってください。明日は9時半から総会が始まりますけれども、9時15分にいらして、ショーをどうかご覧ください。そして、皆さんがここ退場される時には大会のハイライトをご紹介します。94回大会の、を金曜日9時半まで休会といたします。